はい、北あざみさん、ここの主チューブクイーン、わかると思うけど私を倒さなきゃこの先進めないよ。おしゃべりは好きじゃないからね、さっさとかかっておいで。クールだね。あなたの運、あんたの運か、ここで尽きなきゃいいけどね。来るぞ、来た、神 BGM。 でけでけで、うおー、あざみさんおきれい。ハブネーク、初手ハブネーク来ましたね。スタミン BGM めっちゃかっこいいっすよね。サイキネ一撃でいけるかな。いけー、よし、いいね、来た来た、いいね。で、ツボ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 か。波乗りで押して状態異常にされたら引っ込めればいいかな。ドクドクとか打ってきた気がする。よし、でドクドク、これ守るとかしてくんのかな。どうしよう、守るされたら厄介だけど相手も有効だそんななかった気がするから、原子の力とかあったのかな。波乗ります、守るしてくんのかな。あ、大丈夫大丈夫、 OK。 で次がハガネールだっけかな、ミロカロスか。ハガネールはあれか、金の時に出してくるのか。どうしようかな、10万で弱らせてバシャーモでとどめ、傲慢だでとどめ、とりあえず10万打つか。いけ、本番は来ましたよ。ちょうどいいところに来ましたね。ちょうどフロンティアブレーンのあざみさんと戦ってるところです。うわ、半分いかねえか。うわ、ミラーコート、これはこれはこれは、あースターミお疲れ。で、どうしようかね、傲慢だを出して霊美が飛んでくるんだよ多分。霊美が飛んできたとしたら微妙なので、バシャーモでコラキシするか。レンタル戦、これは自分の育てたポケモンです。チョコチョコ食べ残しか、チョコチョコ負荷厳選をして努力値振ってね、ようやくここまでたどり着きました。こらえる、これで波乗りとかしてくれればいいんだけどね。来た、波乗り、これで起死回生でいけ、よし、こらえた、いくぜ。ミロカロスは先制技ないし、天候も何もないから起死回生打つぜ、いくぜ、ほらー、これで持っていけるかな。いけ、よし、勝ちました、銀のシンボルゲットですね。やった、くっ、フロンティアパスよこしな、ラックシンボルゲットしました、銀のシンボル、やったー、イエース、さっさと消えな、あーマジか、機嫌を損ねてしまった、おめでとう、あざす。決勝進出おめでとうございます。次はドームスーパースターヒース様に挑む決勝戦です。準備の方はいいですかと、対戦相手、はい、ヒース来ました、変態、ラグラージュ、ボーマンダ、リザードン、完全無敵のスーパースター、強くて扱いやすい技を使う、攻撃に力を入れている、素早さには努力値そんな振ってないのかね。ということは、ラグラージュ、マンダ、リザードンなので初手はスターミーでいこう。スターミーとマンダかな、スターミーマンダでいこうかな、がいいよな。はい、じゃあこれでいきます、スタマンでいきます。よし、あ、確かに TM レボリューションに近い何か感じますね。あとはオメガルビーアルファサファイアのあのミクリ、王者の風格漂うラビットさんの入場です。ラビットです。そしてラビットさんの記録を阻むトレーナーは、そう、その名はバトルドームのコミッショナーにして我らがドームスーパースターヒースだー、超エキサイティング。これすごいから、会場をまんべんなく使ってね、ファンサービスしていくっていうね、ドームスーパースターの鏡はい、跳ねてますね、ホイキングかな、ヒースヒースヒース、あはは、
聞こえるこの大歓声、私たちの試合を前にみんなうずうずしてるよ。あっはっは、君は私と戦える興奮と緊張でピクピクビクビクしてるね。でも大丈夫、バトルドームの一番星ドームスーパースターヒースの輝きで君を照らしてあげるから。来るぞ BGM、 君の戦略見せてごらん。決勝戦、ドームスーパースターヒース、ただいまより始めます。きたー、ヒースキモい。おいおいおい、抽象されてるぞヒース。きた、やばいよねこのルックスね。傲慢だ、初手満だ。威嚇は全然大丈夫。よし、オッケー、神 BGM 来たぜ。冷凍ビーム、オッケーオッケー、先手取れて4倍、一撃でいく。イエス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 、オッケーオッケー。まずは1体、これラグラージが来たらちょっと厄介。リザードンか、まだいけるいける。波乗り、素早さ勝ってる。やばい、モブトレーナー並みに瞬殺だったんですけど。くっ、なんてこと。途中のモブトレーナーのがまだ強かったぞ。戦いに勝ったのはラビットさんだ、イエー。あ、全然歓声がない、決まりだからね、君のフロンティアパスを貸して。タクティクスシンボル来た。そう、タクティクスは戦術とか戦略っていう意味ですね。私は君を誤解していたよ。次はこうはいかないからねと。優勝はラビットさんです、おめでとうございます。ありがとうみんな、ありがとう。来た、お客人、あなたの実力は実に凄まじいでございますな。ここらで一つ我らが大将アリーナキャプテンとお手合わせいただきましょう。来たぞコゴミン。続ける、トレーナーラビット前へ。はい、アリーナキャプテンコゴミ様ご入場。はやっ、ウィース、よろしくって。あなたが挑戦者、ジロジロ、ふーん、へーへー。なんていうか正直言ってかなり弱っちい感じなんだけど、私と戦っても大丈夫なのかな。まあいっか、まずは軽くお手並み拝見ね。さあ私の闘志に火をつけてねと。来ましたね、来た神曲、来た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 、来ましたね。この顔であの喋り方ってミスマッチすぎません？はい、ヘラクロス来たね。いやー、このエメラルドバージョンのヘラクロスのドット絵いいよね。どうしようかな、コラキシ覚悟でも最近の打つか。あ、オッケーオッケーオッケー、これで、あーダメか、カムラの実発動しちゃうな。メガホン、うわ、これは負けたかな。うん、しゃあない、よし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 。で、ボーマンダで威嚇入れて、カムラの実は発動しちゃうけど威嚇入って、で、確かこらえる騎士回生メガホーンなんかみたいな感じだったから、これで威嚇入ってるし、オッケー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 、そうね、よしよしよし、 OK で、ブラッキーはどうする、一回舞うか。待って、地震連打、怪しい光とかやってるのかな、騙し打ちか。よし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 、で地震と、どれぐらい入るんだろう。おお、いいねいいねいいね、これ次で倒せるから。あー微妙、食べ残しでずらされたな、持ってけ。あーちょい、あーやばい、うお、あやばい、あこれ微妙、微妙ですねこれ。心負けてる、技三角、引き分けか、引き分け、引き分け。ヘラクロスなんかトラピオンって聞こえるのは私だけ、いやわかるわかる、僕はどっちかっていうとヘラクロースだけどね。よし、これでおばひかまして勝ち、当ててくれよおいおい、当てろ、よし勝った。いやちょっと一瞬ヒヤッとしたけどね、勝った勝った、オッケーオッケー。
はい、勝ちました、コゴミ。はい、うっそやるじゃんと。勝者ラビット、やだちょっと、あんた全然強いじゃん。気に入ったフロンティアパス貸して。よし、ガッツシンボル、石松シンボルゲットですね。じゃあ、あっとぜ。次に会える時が楽しみになってきたなと。はい。お客様、実は私どもの主人であるタワータイクーンがあなたと戦うために間もなくバトルルームにいらっしゃるそうです。覚悟はよろしいですか。やってやろうじゃねえの。リラ来た。はじめまして、僕の名前はリラ、バトルタワーを管理する者タワータイクーンだ。あなたの噂はいろいろと聞いているよ。正直僕には魅力を感じないことばかりだけどね。僕があなたに会いに来た理由、それはただ一つ、あなたの才能をここに示しなさい。やってやるぜ。はぁ、神美人来ました、沢田君のリラ初手フーディ。よし、ここでなんとかしてフーディンを葬りたい。三色パンチプラス金縛りなので、でも雷パンチをやってくる可能性が高いかな。あ、金縛りか。オッケーオッケーオッケー。であれば10万で。やばい、ちょっと手震えてきてる。よし、危ない危ない。フーディンが一番厄介だからな。で、次エンテイが出てくるか。カビゴンか。カビゴン、金縛り解けた、早っ。カビゴンはどうしよう。グロスか、グロスで行こう。自信持ってんだっけこのカビゴン。原太鼓、原太鼓、原太鼓か。威嚇入れ、あ、威嚇入れたところで変わんないか。自信、いや爆破するか。これ素早さ勝ってるもんな。で、次どうせエンテイが出てくるから、どっちにしろメタグロスはもうお役ごめんなんだよ。だからメタグロス頼む。よし、これ倒したでしょ。よしよしよし、急所、これ無駄急所だと思うな。グロス頑張った、ありがとう。で、エンテイだからマンダで威嚇入れとくか。威嚇入れとくか。エンテイでけえ、かっこいいね。威嚇入れて、で舞うか。すみません、立ってるんです。で待って、どう、瞑想か。オッケーオッケー。したらここで地震をぶっ込む。言ってみたらタイプ1の地震みたいな感じだから結構いくんじゃないかな。よっそ、オッケー、勝ったぜ。リラ勝ちました。なるほどね。ふふふ、いいね。フロンティアパスを、あなたの才能の証を刻もう。来た、アビリティシンボルゲットしました。やっとぜ。よし、ポケモンバトルに自信があるのだろ。だったらもっともっと戦って、もっともっと勝ち抜いておいでよ。また会えるその時を僕は待っているから。よくぞ参られましたぞ。ちょっと噛んじゃったと言いたいところですが、わずかに遅かったですな。すでに我らが隊長がピラミッド制覇されましたぞ。しかし冒険者よ、あなたもトレーナーならば、その力で隊長から栄光の板垣を、頂きだ、板垣だって、板垣大輔、栄光の頂きを勝ち取るのです。準備ができたら勇気の一歩を踏み出すのですぞ。ほら、勇気の切断や。若き冒険者よ、冒険とはいいものだな。己の知恵、己の力、己のポケモン、そして何より己の勇気を振り絞って未知なる世界へと突き進む。早っ。いやー、実にたまらない、たまらないじゃないかなあ。熱すぎる。私は神代、この責任者であるピラミッドキングだが、みんなには隊長と呼ばれているぞ。こっちはね、団長と呼ばれてます。
君もここまで来たということは、それなりの自信があるのだろう。はっはっは、いや実に楽しみだ。君の熱い勇気をぶつけてくれたまえ。 OK 来たぞ神曲。よし、じゃあ隊長対団長、陣代来た、ネジロック、よっしゃね、とんでもない速度で振り向きましたね今。波乗ろう。どんなもん、2発かな、1発じゃいけないでしょさすがに。 OKOK 自信、よしよし、波乗り、よし。そう、団長対隊長ですよ。どっちが本当の超か競おうぜ。レジアイス、レジアイスは電気技持ってんのかな、特殊受けられちゃうもんな。あ、シャーモンに変えてみようか。ここはよし、雷、 OK、 これ耐えるでしょさすがに。 OK で、こらえて先制技ないもんね。よし、 OK、 これで麻痺っても直すし、 OKOK、 しかして、いけ、バコーン、うぅ、来た来た来た、レジスチルもいけるかな、これ。モーカーオーバーヒートの方がいいかな。でも、特防と防御同じだもんな。数値的には起死回生のが上だよな、絶対。威力200だもんね。あ、これはもう起死回生でいこう。外しの恐怖もないし。起死回生、いけ、ほら、これ持っていける、すげえ、バシャーモン、イエーイ、楽勝でした陣代。よし頑張った、よく頑張ったぞ。よし、いやー実に素晴らしい、君を認めようじゃないか。フロンティアパスを貸すんだ。ブレイブシンボル刻まれました。やった、あざす、よっしゃ。パレスガーディアンをお呼びする覚悟は良いかと。はい、パレスガーディアン、ウコン様ご来電早っ、なんでルリリとサマヨールを側近に選んだんだろう。我が身常にポケモンとあり、我が心常にポケモンとあり、若き取れなよ、貴様はポケモンを信じておるか。貴様って言われて、貴様っつって、貴様はポケモンを信じ抜くことができるか。もろき信頼の絆では我が兄弟には勝てん、ポケモンとの絆ここに示せい。来た神曲ね、顔がモブとほとんど変わらんすね。来た、パレスガーディアンのウコンが勝負仕掛けてきた。クロバッツ、ここでうまいこと巻いたいっすね。で一応ラプラスと対面させるのに、おっと空飛ぶ、これ待ってもいいんじゃない。 OKOK、竜の前のエフェクトこんなんだったね、そういえば。よし、でもう一回、まあ、オッケオッケ、よしよしよし、で威嚇入れてるからそんなに多分4分の1ぐらいしか入んないはず。外す、いいね、ここでつばめ返しですよ。よし、いいね、どうだ倒せるか。あー、ちょい残る、怪しい光はラムで回復していく。よしよしよし、貴様だよね、本当は貴様は貴様っつってよし、目の色変わっていく。あ、ここで舞うか、頼むよ、ここで攻撃してほしかったな。ただここ逆に言えば、ここで攻撃さえしてくれれば、あとは三立てもあり得るってことかな。怪しい光か、待ってるし、突っ張るのはちょっと危ないよな。バシャール出すか、バシャール行こう。よし、そう、バトルフロンティアエメラルドが一番ですね、僕もそう思います。空を飛ぶ、ここで戻して天達で威嚇をもう一回入れます。でこれで、待った分がチャラになっちゃうんだけど、混乱が解除できて威嚇がもう一回入れられるので、で、あ、また怪しい光か。ここでとりあえずツバメ返しをしてくれてもいいんだけど、
どうだろう、いけ、一番、あー、そうか、行こう。このシステムでメガ進化や Z 技あったら勝手に使うかもしれないですね。あと影分身はまずい。でこれで多分ね、また空を飛ぶをしてくると思うんだよ。なのでここで入れ替えます。で威嚇をさらに入れていきます。でツバメ返しをしてもらう。でいい感じにヒットポイントが半分に、おお、くっくっく、これでツバメ返し、いこう。これでいい感じに半分になってくれれば、あ、解放者 OK、 これでもいい。ランニングしてくれるので落ちます。ラビットさん、さよなら。はい、いってらっしゃい、お疲れ様です。雨めっちゃ降ってるんで気をつけてください。ラプラス、ここで多分氷技をしてくると思うんで X に変えよう。え、いいよな、 X で、 X で最悪爆破か。アマタツは威嚇があるから、一応ちょっと期待。怪しい光か、こいつそういう感じか。ね、これも難しいっすよね。行こうか X。 お、動いてくれた。米パン行こうぜ。よし、いいね。そう、最悪大爆発で道連れを狙っていけば。よしよしよし、お、攻撃上がった。これで配信終わり。どうしようかね。1時間か、まだもうちょいやろうか。この走る、いけ、あー、ダメか。うー、結構暗い。スノードリル怖っ。この足、いけ、あー、わけもわからず。よし、ゲートビームは大丈夫ね。コメットのエフェクトいいっすよね。よし、これでいい感じに攻撃型になってくれる。守るか。うわぁ、最近ね、危ない危ない。大爆発じゃなくてよかったわ。最近あれ A 上がってるんですけど、先輩僕も下げていく。怪しい光か。これどうしようね。角ドリルか。まあ X で行くしかないかな。もう恐ろしい技ですよ、ほんと。いけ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 、 X、 いけ、ガーで、バシャール行こう。ねえ、ラプラス可愛いですよね。守るか。次の配信はね、いつ頃になるだろうな。ちょっと明日は多分できないので。あー、危ない危ない危ない。オーバーヒー行こう。オッケー。ハセセ、ちょっと待って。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 お兄さん。どうするこれ。あとこんだけなんだよな。アマタツ出してレ、レイビー、角ドリル、怪しい光で波乗りとかかな。あー、ダメか。いけ、守るか。やらしいな。あー、そっか、守るか。あと波乗り持ってないな、こいつ。でバシャールで相手できるわ。そうそう、守るですね。よかったよかった。いけ、行ってくれ、頼む。よし、起死回生はダメじゃないこれ。弱っ、抜群で。これいけ、頼む。電光石火でも何でもいい。危ねえ危ねえ。これ回数稼がれるとやばいなこれ。ラプラス金銀で金曜に合わせてゲットしたの。そう、金曜日限定でしたからね。電光石火、これは行くしかないな。で
画を入れて、比較を入れて、まずは角ドリルのエフェクト見たかった。確かに見たいけどちょっとやばいよね。で、怠けでしょ。次が怠けに合わせて舞うか、あ、地震いくか。よきよき、それで怠けでしょ。よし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 、頑張ってください。ありがとうございます。そう、ボスです。今よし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 。で、次怠けだからちょっと念には念を入れて、ここでバシャール出して、じゃあまたつで、もう一回威嚇を、もう一回威嚇入れる。で、多分自信してくるから、でもう少しです、もう少し自信してくるよな。イバル、ちょっと待って、イバルか、イバルは聞いてない。そしたらとりあえず素早さ抜けてるみたいだから、次のあれだな、ここでバシャル変えて怠けるでしょ。で、ここで戦う一個。外す、外しすぎじゃない、ちょっと。発揮できない、オッケーオッケー。いけ。よし。勝ったんじゃない、これ。勝った。勝ちました。よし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 。ありがとうございます、応援。勝ちました。よっしゃ、ほほう、これはこれは。うわっはっは、やはりハッタリなんぞ効かんか、脅したりして悪かったの。おーやれよ、やれやれ、あのまま威厳を保って おいてくだされば良いものを、フロンティアパスを貸さんか。こいつの方が態度でかいんだけど、おめでとうございます。ありがとうございます。やったぜ、ありがとう、ナイス。お前のポケモンたちは、誠に澄んだ瞳をしてる、次の機会を楽しみにしとるぞと。いやー、熱戦だったな。やっと来れたよ、やばい、マジで手震えてきてんだけど。ね、調子いいっすね。よし、ほらほら、早く来な、やからか。俺の名前はダツラ、一応ここの責任者でファクトリーヘッドってのをやってる。おめえのバトルトレードのデータ見せてもらったらずるくない？お、こっちの情報は教えてくんないのにさ。お前はこっちの情報知ってんのか。いい筋してるみてえだが、まだまだ頭がかってえな。知識っつうのはただ本を読んだり机に向かってるだけじゃ何も身にはならねえんだぜ。自分の心と体で実際に体験してみねえとな。俺もおめえと同じ条件、レンタルポケモンで戦う。ありったけの知識振り絞ってかかってこいや。来た、神 BGM。 いやー、ちょっとオムスター、オムスターでしょ。そしたらコリザルでクロスチョップをすればいいし、ラッキーはちょっと危険かな。物理技持ってる可能性がある。で、詰むか、耐えるよな、守る。オッケーオッケーオッケー、ナイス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 、いいぞいいぞ。ラビットさん、喋るな、喋んないで集中しろってことかな。よしよしよし、で、クロスショップ、よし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 、いいんじゃない。ちょい残ってる、これもしかして残ってんな。雨乞い、雨乞いスイスイでしょ。いやー、マジでこれは勝とう。食べ残しオボン、どっちだ、オボンか。岩石封じでいこう、守る。よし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 、怖え。いや、2連守る成功させてくるか。ちょっと待ってね、ちょっと無言になっちゃうかもしんないけど、ちょっとお許しを。よし、この位置積みはマジでかい。あれ、倒せてねえんだけど。ちょっと待って、ちょっと待って、うわー、いやー、耐えた耐えた耐えたけど、よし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 、応援してます、ありがとうございます。
ポリゴン2、やる気トレース、クリアンで、クロスショップ行け。うわー、マジか。しゃあないしゃあない、頑張った。怒りざる、できればクロスチョップ入れたかったな。でラッキーでね、ハイドロポンプ耐えましたね。ラッキーで影分身打とう。こいつ多分特殊でしょ。でじゃあ、おー、かわすね、いいね。影分身、やべやべ、めっちゃ緊張してきた。勝つぞ。よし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 、もう一回積もう。オッケーオッケー、もう一回積もうか。これ4積みぐらいして攻撃に転じよう。転じゃ、あー当たっちゃったか。まあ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 、トライアタック、あ、待って、トライアタック物理じゃないこれ。どんなもん。あー、まあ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 、オッケーオッケー。ポリゴンアニメ38話、あ、まさかあれかな、ショックかな。そう、放送禁止になったあれ。地球投げ、めっちゃ当たるじゃんトライアタック。地球投げして次卵海だな。これ勝ちたいマジで。卵産んで、よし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 、オッケーオッケー。卵海のエフェクトかわいいな。これなんて。よしよしよし、全回復。これで地球投げた。よし、オッケーオッケー。いやー、ちょっとここで油断しないようにしよう。調子がいい時こそ謙虚に。アズマ王、アズマ王だったら裏がGランスだから、まあ、悪くはないか、良くもないけど。打ち切らない。これはあかん、これはあかん。角ドリルは確かね、あれなんだよ、あの影分身の回避率が無視しても一律 30% なんだよ。で、Gランスも多分石頭だもんな。 Gランスって石頭だよな。頑丈じゃないよな。いや、角ドリル気をつけてな、本当だよな。でも気をつけようがないもんな。あ、メホン、よかったよかった、危ない危ない危ない。あ、しびれるのか。もう一発攻めて、うぅー、アズマを完全にこっち殺しに来てるな。あ、眠る、マジか。まあでも角ドリルよりは。カゴかな。あ、カゴじゃない、オッケーオッケー。寝言とかか、寝言、寝言ツノドリルやばくない。うわ、危ねえ危ねえ危ねえ、マジ怖え。これあとはもう地球投げの PP と運の勝負だな。勝ちに行こうぜ、マジでマジで勝ちに行こう。よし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 、あ、しびれる。おっと、ダツラさん眠りのターンを把握してないね。よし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 、あと2発。うぅ、あぶね、怖え、マジでこれ怖すぎんだろこれ。で、多分眠るかな。あ、そうだね、眠れたね。でも一応あれだな、あのカゴの実もないから、ここでいい感じに地球投げで稼げれば。そう、影分身が効いてるけど、実はあの角ドリルは関係ないんだよね。メガホン避けてるのは完全に、あー、避けらんないか。メガホン避けてたのは完全にあれですね、影分身のおかげ。オッケーオッケー、不一致程度なら全然耐えるな。 PP 負けする可能性はなきにしもあらずですね。
叩き込め。うわっ、ちょ待ってくれ、待ってくれマジで。うわぁ要塞が咳き込んじゃったよ。ジーナス頼む、マジで頼む、自信。おしおしおし、オッケーオッケー、これはでかい、マジでマジで言ってくれ。よし急所、これ急所はこれはちょっと有効な可能性ある。勝ったよみんな、いいね、分かってるね。わあいいぜ、フロンティアパス貸しなと。ノーレッジシンボルゲットしました、ありがとうございます。もう本当にみんなの応援のおかげこれは。次に会うときは俺もマジで行くからな。そうだ、これなんか金取ったときみたいなテンションだけど、これ銀なんだよね。いやでも頑張った、角ドリルマジで焦ったけど、おしっこ漏れそうになったわ。